はい、今してどこにいるかっていうとね、タイのバンコクにいます。で、バンコク、今王宮の近くにいます。本日平成29年2017年の、3月の5日日曜日です。天皇皇后両陛下が、行幸啓ということでこちらに来られます。巡幸ということで、ベトナムから、こちらに来られて、泊まってます。ホテルはね、マンダリンホテルという川沿いのところに泊まられるみたいなんですけど、その後夕方にこちらに来られてですね、王宮に行かれて、プミポン国王が亡くなられたということでご冥福をお祈りするということですね。まあ、遺体はまだ安置されてます、レッドホドンで。それにあってですね、ここにあって、でその後新国王との会談があります。なので今ね、警戒態勢かなり取られてるんですけどね、こんな感じですね。私もね、日の丸持ってきたんでね、天皇皇后両陛下を、ね、一目でも見たいと思ってます。万が一何かあった際は、私は、肉弾攻撃となってね、盾となって、天皇皇后両陛下をお守りする予定でございます。とにかく、一目でもね、陛下のね、お目にかかりたい、私は思ってます。